こちら。2日後洗濯機が大惨事になる人。ありがとうございます。先輩、牛丼ごちそうさまです。全然いいよ。いや、先輩、紅生姜もらいすぎでしょ。なんだよこれ、ただだから。大変なことになるぞあれ。入れちゃったんだよ。あのまま洗濯機入れちゃったんだ。ああ、大惨事になるぞあれ。面白い。真っ赤っかになるな。タイトルからは想像できない内容だったんですごい面白かったです。続いての質問。